手間チケットがあるんですよね。メンバー全員なんかあるんですよ。1000円買ってくれる人。あ、すごいぐしゃぐしゃになってるけど、今1000円を出してくれた人は買えます。現金と物々交換でございます。1000円で買います。マネキン欲しい人。はい、メンバーの今から1000円で1000円出そうます。今すぐに出してください。今この1000円をすぐに出してくださいよ。お買い上げですか？1000円ある1000円入ってどうしよう。あ、でも1000円入って。ありがとう。これ誰かにあげてもいいからいいだろ。これマンゴーに入れる？マジ？入れときます。またくしゃくしゃになっちゃう。私たちのマンゴーの中に入る。ありがとうございました。ありがとうございました。金メダル会館までママバライブがございます。それ大丈夫？ちゃんとしたお金だよ。自分のお金と交換しちゃっていいから。価値が上がるから価値。確かになんか1万円ぐらいになる。それもう一回売らなきゃ。売らなきゃ。じゃんけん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 して。目の前で。同時に出すけどさ。最初はグー。じゃんけんほい。はい。さすが高村村。前に見えないから心配あげる。ありがとうございます。この後もね、全然手間チケットたくさんありますので、手間以外にも VIP チケット、一般チケットたくさんありますので、ぜひ買ってください。よろしくお願いします。はい、お願いします。後半戦もね、まだまだ曲がたくさんあるらしいけど、立ち位置につけないので、ミュージックスタート。ヒーローちゃん、ヒーローちゃん。タッチだ。タッチだ。「
曲だと好き。次なんだ？あなたの
これ絶対精子到達したやんな。妊娠したわ。ありがとうございます。ありがとうございます。東京高シックスでこの後物販があります。新規の方はね、初めましての方は新規キャラなので、お待ちしております。それではじゃあ私たち東京高シックスでした。ありがとうございました。やばい、今日テレビなの忘れてたから、ちょっとね、お札が違うな、これ。